お願いします。さあ本日もねやってまいりました匠の二組用です。さあ本日ねやってまいりましたこちらじゃじゃん、ランイチです。どうでしょう。しかも今回はねメス牛ですよ。こちらね福島県産の黒毛和牛A5 ランクですねのランイチを、まあ、前回もねランイチやったんですけど、まあ、今回ちょっとね、まあ、ノーカットバージョン的な感じで、ちょっとまあ商品化まで最後までね、やってみようと思います。多分前回はあの磨きだけだったと思うんで、今回はちょっと商品化までやってみようと思うんで、最後までご覧になってください。じゃあいきましょう。令和の牛。はい、じゃあ改めましてこちらねランイチになります。じゃあ今回はね前回と違って精肉カットまで、加工していきたいと思います。じゃあいきましょう。今回はノーカットバージョンでねお届けしたいと思います。今日もメス牛だからめちゃくちゃ脂しすぎっすね。これでねランプが剥がれたので一回ねしまいましょう。はい、じゃあこのままねいつもの方をね成形していきます。この牛めちゃくちゃ融点低いし油質めっちゃいいな。良くないですか、ここめちゃくちゃいいっすよ。よし、じゃあ裏行きましょう。おお、すげえ、ほんと融点低い。イチボの裏の油はね あえて全部剥かないで、ちょっとそういうご希望でね依頼入ってるので、ちょっと油はね全部剥かないでおきます。でこっちが中肉側ですね。中肉側はちょっと硬くなってますね。こちらがイチボの本体、こっちがねめちゃくちゃいいところになります。じゃあこれをね柵取りしていきましょう。
味ですね。いや綺麗ですね、断面やばくないですか。じゃあこっちのね、中肉側も柵取りしていきましょう。こっちの中肉側はねちょっと硬いのでローストビーフとかで叩きに向いてます。一番の本体の方はねステーキとか焼肉に一番向いてますね、柔らかいんで。じゃこれもねしまいましょう。はい、残りがこちらね、ランプですね。じゃあ周り磨いてランプとランボスに分けていきます。まず周りの小骨を取ります。で筋を取って眼鏡を外しましょう。これがメガネですね。はい、じゃあ周りを磨いていきます。今回ね、ネクタイはちょっと取らないでそのままつけたまま。裏面です。このね、肉を取って、ここはね、ちょっと違う肉なんで、これは弾いてます。何回も言うけど、油質がマジで素晴らしくいいな。融点が低い牛はね、どんどんやんないと溶けてきちゃうし、状態がね、悪くなっちゃうんで、サクサクね、進めます。じゃあ裏から表に戻って、これですね、ランボとランボソとランプに分けます。ランプとランボソに、ね、分かれました。じゃあ筋をね取っていきましょう。ランボソは3分割ぐらいですね。はい、しまいます。でランプはね、このこっちからね、この辺までこうね、横にね、筋が入ってるんですよね。この辺まで、この辺までね、こっちから筋入ってるんで、筋がちょうど切れるぐらいのところで一回割って、こっちは筋入ってないので、そのままね、
柵取りします。筋入ってるところでまたね分割していきます。結構このねランプのケツカはね割と複雑に筋が入ってるんですよね。こんな感じで筋が入ってるのでこれだけね取ります。はい、こんな感じですね。これでねランイチの、焼肉カットですね、焼肉用の、精肉加工がね終わりました。はい、ということでね、ランイチの方さばいてきましたけどいかがだったでしょうか。まあ、前回もちょっとランイチやったんですけどねちょっと同じような動画になって申し訳ないんですが、まあ、今回はね、加工まで、精肉加工までねやってみました。精肉加工っていうのはあのスーパーにね並んでるような加工ですね。焼肉用だったり、ステーキ用、すき焼き、しゃぶしゃぶ用、切り落としとかね、まあ、今日やったブロックもね精肉加工になるんですけど、まあ、僕のね本業とも言える、ところをねお見せできたんじゃないかと思います。って感じでね、まあ、今後も匠の肉磨きやっていきたいと思いますので、よかったらねチャンネル登録、高評価ね、コメントどしどしお待ちしてます。バイバイ。